シングルアクセルカージオイドから122スプレッド、素晴らしいコンビネーション、ピカイチペン回し選手権さあということで始まりましたペン回し選手権、解説は日本ペン回し連盟世界大会で審査員も務められました大野俊さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは選手の入場です。さあいよいよその時がやってまいります。まずは入念なストレッチから、そしてペンの確認。さあ演技開始です。まずは滑らかな滑り出し、指先きれいに使って最後のフィニッシュへと向かっていくところ。さあここからシングルアクセルカージオイドから 1-2-2 スプレット、最後の止めまでしっかり決めていきました。素晴らしいコンビネーション、しっかりと決め切りました。そうですね、なかなか綺麗に決まってたので、これは高得点出るんじゃないですかね、はい、これ難しい技組み合わせてるわけですか。そうですね、あれだけ滑らかにできるっていうのはかなり技術力が高い証拠だと思います。さあリプレイ見ていきましょう。大技決まりましたね。そうですね、まずシングルアクセルカージオイドですが、どのあたりに難易度の高さがありますか。一般的な親指の周りを1回転する、まあ、ノーマルという技があるんですけど、それを 1.5 回転させた上で、はい、その次の 1-2-2 スプレッドへつなげていくっていうのはかなり力量が求められるので、はい、そこをそつなくこなすっていうのはやっぱりレベル高い証拠ですね。やっぱ技と技をつなげるのは難しいことですね。そうですね、そのつながりっていうのはポイントにかなり大きく左右し影響しますので、はい、この後ですね、シングルアクセルカージオイドから、そうですね、ここで一回上げてで切り返していきますね、はい、ここのガタつきがちょっともったいなかったんですが、ここから立て直していきます。でここですね、はい、カージオイド、ここで 1.5 回転して 1-2-2 スプレッドへつなげていく。キャッチも綺麗です。いや最後の一瞬浮いてましたね。そうですね。さあ見事な演技を見せてくれました。この後ね、いよいよ得点が出ますけれども、2つ目の大技 1-2-2 スプレッドって、これそもそも 1-2-2 って何の数字なんですか。指に1つずつ番号がついてまして、親指から1として、人差し指が2、中指が3、薬指が4、小指が5というふうについてまして、弾いた後に1軸、2軸、2軸と回るので 1-2-2 というふうについてるという技です。すごいですね、ペン回し。すごいこうシーンが深まって盛り上がってますね。いろいろと、まあ、チャレンジングのこともやっていきたいと思ってるんで、はい、その辺ぜひ知ってもらえたらなと思っております。はい、さあということでいよいよ得点が出るようです。見ていきましょう。 7.0 という得点でした。まあ、10点満点なんですけれども、ちょっと意外かなというところもあったんですが、どんなところですか。難易度は割と低めで、どっちかというと技の綺麗さが重視されるような、まあ、スタイルだったんですよね、はい、その中で途中の、詰まりやガタつきっていうのがちょっと、減点の対象として見られたのかなという感じですかね。ここまで解説は日本ペン回し連盟世界大会で審査員も務められました大野俊さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。